ちゃまね、眼球の調子が悪くてね、もう目が真っ赤なんですよ。今日コンタクトの調子悪くて、めっちゃ痛かった、ずっと。だから目が腫れてる。眼科行こう。疲れさん。今日はミニクルーズっていうイベントでした。楽しかった。明日なんもないからちょっと顔面を休ませます。クルタンベアありがとう。モンバス行ってきた。いいな。モンバス行きたかったっていうか、今日は、いいライブが日本各地でいっぱいありましたね。まあまあ、イベントがあったんで、そっちを楽しみました。前髪ボサボサ。美容院行こうかな。目やばいよね。めっちゃ眼球痛くて。それでもなお耐えてるこのアイライナー強くない？インテグレートやばいわ。チロ、ベアありがとう。あなたの番です。見てない。もう寝てた。眼球やばすぎて。ザッキーベアありがとう。お風呂入ろう、これ終わったら。ごめんね、こんな風貌で。こういう格好で配信するとママに怒られます。あんたアイドルであることを捨てる気？ 本当。アイドルやめるんかと思ったわ、さっきの配信って言われる。その時だけ言われる。コンタクト取っちゃった。だから今頑張って目を凝らして見てる。目を凝らしてみればです。今日の髪型好き。あー、でも今日ツイッターのしてる写真さ、髪の毛下ろしてるけど実際髪結んでたんだよね。なんか最初の方は下ろしてたんだけど、なんか途中からなんか違うなと思ってストレートに戻して髪の毛くくっちゃった。でもツイッター用の写真は早めに撮ったから、ツイッター用の写真は髪型が違うんですよね。っていう、そんなことに気づいた人はいるんだろうか。つくちゃんの素が見れて、そう、もう福田と一緒に暮らしたら寝起きはこんな感じです。メガネしてもいいけどさ、メガネまでしちゃうとさ、帽子マスクメガネでも不審者セットが揃っちゃうんだよね。あ、メガネ楽だわ。でも これ、こんなんで配信したらまた言われる。私、なんかメガネ似合うアワードみたいなのあるじゃないですか、世には。私、メガネ似合わないアワードに入選できるぐらいメガネ似合わなくて。
そう。これやばいよね。メガネの似合わなさはね、1位だと思います。え、マジでインテグレートのアイライナー強。あ、こっちは落ちてるわ。まあそんなことはどうでもいいんですけどね。こんばんは。ちょっと今日はね、あんまりコメントがね、はっきりと見えてなくて。メガネなしやって余計に目の負担になる。そうなんだ。知らなかった。そうなんだ。いや、資生堂半端ない。 A 賞の詳細も出たね。あ、そうなんだ。私何係？掃除？似顔絵がいいんだけど。似顔絵がいいな。なんだ、まあ何でもいいけど。似顔絵描きたいなって思ってたんだよね。掃除か。なんでだろう。まあいいや、別に掃除好きだし、船の掃除好きなんですよ。普通に。ひたすら掃除機かけたいタイプ。掃除機ひたすらかけて、溜まったゴミをパッて開けた時にたくさん入ってたらマジで達成感。シャーってなる。乾パン磨き？熱そう。船の掃除は好き。そう、自分の部屋の掃除は放置してます。絶対似顔絵担当だと思ったのにな。ファンの人も大変だね。お掃除しにわざわざ一緒に、お茶会とかでいいじゃんね。まあいっか。いつなんだろう、その掃除イベント。スケジュール帳に入れたい。 STU の公式か。 STU48。 よいしょ。眉毛が消えてる半分。こっからここの眉毛が消えてますね。ウケる。眉毛が描きたくなってきた。もう家終わるし。やっぱり描きたい。はあ。レーシックやりたいな。レーシックやりたくない？うわ、すごいアングルになっちゃった。よいしょ。マスクしてるからノーダメージ。ドドドド。
けた。はあ。オッケー。ほら、ちょっと出せたでしょ。これもインテグレートっていう資生堂信者っぷりを発揮してます。動画になるな。国道1号線ベア、ありがとう。混ざってる。なんか若干電波悪いんだよね、うち。STU4856分だって。早い。ほんとだ、 A 賞の詳細が出てる。はあ、マジで掃除だ。ウケる。楽しもう。え、リアル石並べ大会いいな。リアル石並べ大会全員でやろうよ。待って、10月12日って何の日だ。あ、よかった、ノーダメージ。よいしょ。楽しみ。ちょっと掃除し、掃除どこするんだろう。楽しみだな。高森、あっちゃん、小一、徳尾、矢茂明、黒白、TMFM、福山の浜、うーた、りょんや、うぶん、俺が44、台湾嵐、福田好き、グッドナイト、福チャンス、青乳し、ぷーちゃん、半熟卵店、クルタ、チロ、希望山脈、ザッキー、ハイパー、ありがとう。石並べしたーい。私が福田はって言ったら瀬戸内って言ってね。鬼は外、福田は瀬戸内。三度の飯はどんで決まり。香川県出身の福ちゃんこと福田あかりでした。お疲れんこ、休み水見出してごめんね、こんな感じで。よいしょ。明日はちょっとゆっくり寝ようと思います。眼球がもう限界を迎えてます。コンタクトやしとしないでこうかな。まったねー。ありがとう、うどん。楽しかったよ、今日も。おやすみなさい。明日もうどん食べてくださいね。また明日ね。またね。今日も一日ありがとう。感謝です。おやすみ、ありがとね。親猫、寝言。